友も家も野も焼かれ心も焼かれ立ち尽くす。抜け殻はいらぬ。少女をすり抜け炎は羽ばたく。頬を撫でる風熱を帯びて降り注ぐは雨上の雨ならぬ嘲笑のすす煙。やがては空も焼かれ焦がされ黒く染まる。少女には見上げることしかできぬ。ただじっと黒く染まる空を望むことしかできぬ。すすを流すは悔恨の涙。心に宿す誓いは復讐。それもすべては別れの後で、今はただ友のもとへと駆け寄るばかり。私はもうダメさ。しっかり。その奥の道を抜ければ里を出ることができる。一緒に行こう。私はダメだ。先に行くんだ。あんたのこと好きだったよ。私も双葉のこと好きだったよ。さよなら。甘いね。あれは生かしておけ。なんでだよ十蔵。あんたが皆殺しの命令を出す。双葉、分かったよ。何ぞか。後ろ髪結ったくの市はどうするんで。箱掛けの宿におびき出せ。厄介な奴かどうか見定めろ。箱掛けですね。しのぎ、乱蔵がくの市を殺さぬように見張っておけ。任された。かなわねえな。お前は何人殺した？俺の国に。
仇はきっと討ってやるからね。黒谷の足取りを追い箱掛けの宿にたどり着いた綾音。綾音はそこで黒谷の棟梁黒塗りの重蔵と対峙する。次回天誅紅照らし法度の鬼洗い、世の悪は紅に散れ。